ちょっと待ってくれ。エルは今私たちを信じると言ったが、我々はエルを信用していない。しかしあなたはいつも顔を見せず、我々に指示するだけ。そんな人間と行動を共にすることなどできない。もしもし。番組を変更し、桜テレビ前からの生中継をお送りします。あ、相沢さん。相沢さん。どこへ行く気ですか？浮田のところに決まってるだろう。ダメです。冷静になってください。ここで黙ってテレビを見てろって言うのか！これがキラの仕業なら、あそこに行けば同じ目に遭います。キラは名前がわからなければ殺せないはずだ！なのになぜあんなことに！しかし、竜崎って一体いつ寝てるんだ？この前、あの姿勢のまま寝てるのを見ましたよ。え？いや、本当に。竜崎、なぜライト君を監禁し続ける？もう出すべきだ。そうすれば局長も出てこられる。現に天音美沙もライト君も情報を得ていないのに犯罪者が殺されている。それだけで十分わかるはずだ。もう50日ですよ。こんなことしていても意味がない。それより真のキラを捕まえることを考えるべきだ。おじさんがマネージャーって嫌だな。そんな、僕のどこが不服なんだ、美沙美沙。桃だとかデートだとかキスだとかミサミサだとか、いい加減にしてくれ！これはキラ事件なんだ！もっと真面目にやってくれよ！すみません。すまん。真面目にやってるのはわかってるんだが。さあ、マネ、君は自分の部屋へ。ええじゃないわ。ライト、3人でもデートしようね！いえ。私もますますやる気が出てきました。竜崎、八神さん、ライト君、どんなことをしてもキラを捕まえましょう。うん。僕の名前だけないんですけど。お、あ、このベルトしてちゃな。あれ、まだか。ここの警備に慣れてもらうしかありませんね。これで、どうだ！警察に戻り、空いた時間に協力するというのでは？ダメです。警察に戻るならもうここには来ないでください。ここの情報は絶対に漏らさない。ここの情報は絶対に渡しません。竜崎の言う通りだ。ここでやめても誰も責めない。そうですよ。裏切り者なんて思いませんよ。局長だって家族があるのに。私とお前では立場が違う。ずるいですよ。俺だってここでやりたいです。本当にいつ死ぬかわからない覚悟でやってきました。それにここでやめたら浮田に顔向けが。なんで警察に勤める刑事がキラーを追っちゃいけないんだ！よかったじゃないですか、相沢さん。竜崎、俺が警察を辞めて一緒にやるかどうか見てたのか。違うぞ、相沢。竜崎はそういうことを自分で言うのが嫌いなだけだ。そうですよ。いえ。試してました。わかった！俺はここを辞めて警察に戻る。相沢さん。俺は局長たちのようにすぐに決断できなかったし、警察に戻る方に傾いていた。そんな意固地にならずに。いや、やめる。今またはっきり分かった。俺は竜崎が嫌いだ。竜崎のやり方すべてがな。私は相沢さんみたいな人好きですけどね。こういうことをしらじらしく言うところが、またどうしようもなく嫌いなんだ。俺はここをやめる。お疲れ様でした。あ、パパだ。え、パパ。ユミ、エリコ、何してるのよ、こんなところで。帰ってくるならちゃんと言ってよね。あなたの分のおかず買ってないわよ。私のコロッケ半分あげるよ。すまん、
ずいぶん休んでなかったから休暇がもらえてな。え？休暇ってお休み？ああ、そうだ。やったー！これからちゃんと毎週休めるんだぞ。だからこの公園にだって、いや、動物園にだって、遊園地にだって。どうしたの？ママ、パパが泣いて。何でしょう？警察には動かないよう言ったんですが。こんなことをするのは。はい、そうですね。アイザは顔を隠すものの用意はあるか？はい。援護してくれ。はい、ありがとうございます、局長。さらに裏表紙の方の How to use、 このノートを刻む役などして使えなくすると、それまでにノートに触れた全ての人間が死ぬ。確かなのか？電話があったのは6時12分、今から45分ほど前です。しかも長官の携帯からだったと分かりました。相手は何か要求めいたことを言ったか？それが、ん？長官と殺人ノートの交換です。ただしバラバラの飛行機で、念のため相沢さんが父の後を尾行して同じ飛行機に乗ること。分かった。一応変装のために髪を切っておくよ。しまった、実は俺の乗るはずのとは違う便に男と、緊急のため警察として乗り込んで。落ち着いて相沢さん。そんな行動をとって相手に知られたらまずい。どこ行きだか分かりますか？これもロス行きだ。ワイミーズハウスは単なる養護施設じゃない。優秀な子供が集められ、第二のエル、エルの後継ぎになるものを育てるための施設って感じだ。エルの後継ぎ。その中で総合的にトップにいたのがニアという少年。ヒラ王国は許しがたい行為であり犯罪であるとすら言えます。こいつ本当に殺した方がいいな。ライト君がキラであるはずがない。いや、そう思いたくはない。しかし、もし13日のルールが嘘ならば、潔白と言えないのも事実。八神次長のことを思えば、ライト君を疑いたくはない。しかし。お父さん？あ、お帰んなさい。今日帰ってたんだ。ああ。まだ起きてたのか。もうすぐ試験あるから。そっか。でも、あまり無理すんなよ。うん。お父様ね。はい、ニアです。日本捜査本部の相沢という者だ。いや、エルは当時局長だった八神次長に一芝居を出せた。局長は二人をキラと第二のキラと断定したと言い、今から処刑場に連れて行くと。そしてその途中、局長がキラを殺し自分も死ぬと容疑者に銃を突きつけた。キラならそこまでされたら局長を殺すと考え、それで判断したんだ。で、誰なんです？その容疑者二人。そこまでは言えない。これでも日本捜査本部の一員でエルの下で働いてるんだ。わかりました。ねえ、大丈夫だった？おう、やはりガセのようだ。しかし念のため数日はどちらかが残って警戒する。はい、ありがとう。もぎ、本部に戻っていいぞ。私が残る。モチじゃなくてモチチなの？お、私じゃ頼れないか？そうじゃなくて、前の髪じゃないとモチチじゃないし可愛くないから。モギ。はい、すいません。お前が残れ。エル、ミスター相沢がもしそこにいたとして、私と彼がこれで会話するのはありですか？いや、相沢だ。なんだ？エルと高田アナが会うときはカメラや盗聴器をつけ、その一部始終を記録していますか？
いや、今は盗聴器だけだ。わかりました。今は盗聴器だけですね。その時まず思ったのは、これでは筆談はできる、だった。万が一筆談しているとして、やれることは。今は君だけ、八神君らしくもない、ありきたりのセリフね。確かにライト君らしくない厳しい言い訳の仕方だ。で、アマネと高田、本当はどっちなの？それは、二股なんじゃ。二股ってお前、そんなことが許されると。いや、僕じゃない。静かにしろ。ない。つけたはずの爪痕が、四つのうち、二つの爪痕がない。部屋はまだそのまま。従業員はここに入っていない。なのになぜ、メモが新しいものに変えられている。筆談、している。ミスター相沢、お久しぶりです。そして、はじめまして。目隠しさせたまま、はじめましてもないものだな。武器やカメラなどは持っていない。では目隠しを取って構いません。ニア、私はあなた方を信じる。エルと高田は毎晩のように会っている。知っています。じゃあこれはどうだ。二人は筆談をしている、間違いない。ただそれでもキラを捕まえたいというなら、今まで通りただ見張っていてください。ただ見張るだけ。ニアはライト君がキラだと証明するため。もしライト君がキラなら、ライト君はニアを殺すため。ついにこの時が。いよいよ明後日か。ドキドキしてきたっすね。ああ、ニアが何を見せたいのかわからんが。松田、イデ、俺たちはその日全員殺されるかもしれない。わかっているとか。殺人ノート。ニア、こちらに保管していたノートは間違いなく私が持っていく。中にいるのはニアだ、間違いない。では行こう。エル、あの4人が SPK 面をつけているのがニアだ。ライト君、もう遅い。ニアの勝ちだ。さっき君は僕の勝ちだと言った。あれは自白したのと同じだ。ライト君、待て。ミスター相沢。ノートももう隠し持ってはいないでしょうし、あの傷ではどうせ遠くへも行けない。放っておいても身動きは止まります。ニア、君の指図は受けない。